がご参加いただきましてありがとうございます。本日の原爆会場を説明させていただきます埼玉県ラグビーフットボール協会の、ボランティアチームバンドの私清重と申します。よろしくお願いします。一応は、今度こちら3名で、これから約1時間、見学をさせていただきます。途中で体調の悪くなった方は遠慮なくお申し込みください。お手洗いはここしかありませんので、もしまだの方はお済ませください。それから、途中ですね、立ち入り禁止区域などございますので、私たちガイドの誘導に従って見学をお願いいたします。1時までの予定でして、限られた時間で次の組もありますので、速やかな移動のご協力を申し上げませんがお願いいたします。それでは早速こちらの方へどうぞ。スタジアムご存知の方はいらっしゃると思いますけど、向こうが前はメインスタジアムで、こっちがバックスタジアムだったんですね。で今度はですね、こちらをバックスメインスタンドにしまして、向こうをバックスタンドにしました。入れ替えたわけです、はい、で客席はこう2層構造でして、この奥にもありますので、それからこの上、ここもスタンドなんですけど、で4層になっております。で観客席はですね、座席数が2万4000席になっています。国際試合ができる水準に今対しております。前席、前芝の席だったんですけど、椅子席にしまして、ドリンクホルダーをつけて跳ね上げ式で、忘れ物がないようにとか移動しやすいようにとか、そういうふうになっております。座席の色は芝生の緑に馴染みやすい、ブルーのグラデーションで、バックスタンドのところには埼玉、熊谷という文字が入っております。フィールドと観客席がもうすぐ近いという感じだと思うんですけども、前よりもですね、8メートルこのスタンドを前に出して近づけてます。それからグラウンドレベルをですね、1メートルかさ上げしまして、そこも近づくようにしております。近づくことによってですね、試合の迫力とかが体感できるということになっているかと思います。それから主な設備としましては、大型ビジョン1機設置しております。でワールドカップの時はですね、
対角線上にもう一機設置する予定です。はい、それから、画面のサイズは175平米ということなんですけども、駒場スタジアムとナットハイブスタジアムが60平米、それから埼玉スタジアムは230平米ですから、その中間くらいの大きさということになります。それから競技用の照明がつきました。ちょっと上の方隠れてますけども、ここの上にも照明が332基設置されてます。大型映像と競技用、はい、マイクが直ってきましたので使いますLED を使っておりますので、電気使用量とメンテナンス費が大幅に削減されまして、省エネ化を図ってます。まあ、電気料金がですね、1試合あたり大型ビジョンでも3000円、それから照明装置はですね、1試合で約4万円程度になります。はい、では次へ進みます。ここはビップラウンジになります。こちらのブランドの試合もここから見れるようになってます。こちらはビップ関係のフロアになります。このラウンジはメインラグビー場で一番大きな部屋になり、スタジアムの外側、こっちですね、こっちもこっちも両方ガラス張りになっておりまして、グラウンドを一望できる作りとなっております。ビップ席、外のビップ席もご覧ください。シートがですね、一般のシートよりもふかふかになっておりまして両肘がついております。座り心地が全然違います。ですからこの部屋から見てもいいですし、席に座って見てもいいということになっております。ちなみにお値段の方ですけども、トップリーグでこれ一般に販売します。前売りで9000円、当日で1万円ということになっております。ケータリングと、まあ、いいか。ケータリングとお土産がついて9000円です。ケータリングもつくんです。そうです、食事をしながら試合を観戦できるということになります。お酒も飲みながら。それでは次の部屋に進みます。